皆さんこんにちは。お寿司屋さんのなりは食べる派、ダブルハンマーです。今回はチャンネル登録者1000名突破のご報告と、スーパーサンクスおすすめメッセージの紹介と回答を言っていきたいと思います。ということで、ダブルハンマーの YouTube チャンネルが登録者1000名を突破し、広告の収益化が可能となりました。2月11日から動画の投稿を開始して37日でここまで来られたのも、いつも動画を見てくれる皆さん、そしてネタを提供してくれる特定個人のおかげです。サンキューひでとし。もう気づいて、最近の動画でお祝いのコメントをくださった人もたくさんいますね。この場を借りてお礼を申し上げます。さて、それではいただいたお布施メッセージを紹介させていただきます。あ、そうでふさん、いくいく円の高額投げ銭ありがとうございます。なんと最初の投げ銭がいくいく円となってしまいました。しかも、あ、そうでふさんといえば、赤切屋さんのところにも出没する吉毛解放の常習者じゃないですか。一体このチャンネルをどうするつもりなんでしょうか。お手柔らかにお願いします。脳内再生準備は OK。 チェケラッチよ。ダブルハンマー様、はじめまして。ご無沙汰しております。お元気でしょうか。吉毛全開放中、帽子の息子担当をしております。ふふふ、今後ともよろしく。あ、はい、どうしましょう。思ったより普通の気がしてしまいました。でも冒頭からいきなり楽調できているあたり、やっぱりおかしいですよね。最近ラップに目覚めた特定個人に影響されているんでしょうか。自分で基地で全開放中と自称しているあたりもヤバさをビンビンに感じます。帽子の息子、一体誰でしょうか。想像もつきませんね。なんだか私と協力すればトリプルハンマーになるのでしょうか。チンチン、今後ともよろしくお願いします。ではスパさんの紹介に移りたいと思います。唐揚げ弁当かもしれへんわ。あ、これはアルミホイルを装備しておきましょうか。ひまそらあかねさんが開示した書面がのり弁でなくて白飯だった話ですね。唐揚げ程度の内容でもあればいいんですが、おっと、これ以上はリーガルノーコメントしておきましょう。次に行きます。突然のレイヤさんへのバナナはワロタダブリュー。見やすい、わかりやすい動画でよき。レイヤさんにバナナ、一体何のことでしょうか。言いがかりはやめてください。レイヤさんに怒られたらどうしてくれるんですか。レイヤさんのチャンネルを概要欄にリンクで貼っておきますので、訪問して動画にいいねをしておいてください。他にも X 上にて桜木水さん、青木パヤさん、ケスのアルナさん、新脈くん、熊猫たまちゃん、ハイブタさん、感染者さん、コメントありがとうございました。見落としがあったらすみません。特定個人がスターターパック扱いされてて、ササパンダ、おや、何でしょうか。どこかからの情報のようです。これは特定個人に粘着する YouTuber のうち、カルキス軍団にて察知しているものを列挙する。いずれも弱小かつ新参であるため調査は不十分である。当局ではカルキス軍団員及びカルキス軍団を支持するネットユーザーからの情報提供を求めている。ダブルハンマー。はぁ、ファイトルあいえ、なんでカルキスなんで。初稿では入っていないから安心していたのに、誰ですか、垂れ込んだのは。まだ詳細を載せられているわけではありませんし、あれに乗ったからどうなるというわけでもありませんが、撲滅、いや、対処される、具体的に何をされるんでしょうか。界隈でも盛大にいじくられていますし、あちらのことは放っておいて業務連絡にて終わりにしたいと思います。ダブルハンマーの証拠としては、概要欄に楽天アフィリエイトのリンクも貼ってあります。こちら楽天市場でお買い物をする際にリンクから入っていただくと、ダブルハンマーにもちょこっと支援が入るそうなので、お気づきの際にご利用いただけたらと思います。リンクされている商品以外の購入でも OK だそうです。また今後は Amazon の方もできたら追加したいなどと考えております。今回は以上になります。今後ともダブルハンマーをよろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。